速度を測ってみたいと思います。あれ、こんなもん？はい、エルカチャンネルのショーです。やっと届きました。待ってましたよ。今回どんな時も Wi-Fi から変わりまして、それが大事、 Wi-Fi になりました。パチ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 、こちらポケット Wi-Fi がやっと届きました。今まで使ってたですね、どんな時も Wi-Fi なんですけど、まあいろいろと不具合があったりとかで、この間ですね解約をしたんですよ。今日は9月の5日なんですけど、5日か難民生活をしました。モバイルデータ中なので YouTube は見れないように設定してたんですね。なので毎日見ていた分が全然見れなくて、すごいこう悶々とした生活でした。エルカチャンネル、さあということで早速開けてみましょう。はい、こちらです。新型にしてみました。今まで使ってたやつと同じのだったらですね、もう少し早く届いたんですけど、9月1日から発売ってことだったのでこちらにしてみました。特に何が変わったかって言えばですね、まあ形は全然こういう四角形になって厚みが出たんじゃないかなと思います。そしてですね、充電のところが変わりました。あとつなげれる台数が今までのだと5台だったんですけど、こちらは10台。まあそれだけです。エルカチャンネル、つけてみましょう。お、光りましたよ。それではパソコンの方つなげていきたいと思います。どれかな、どれかな、これか。パスワードはですね、こちらの裏側に書いてあるので、あ、つながりました。 Google に YouTube の方もつながってますね。 OK ですね。エルカチャンネル、スマホの方もつなげたいと思います。はい、こちらですね、つながってます。さあ、スマホもパソコンもこれで OK です。こちらが今までみたいに無制限では使えませんので、月100ギガまで。いやー、どうなんですかね、100ギガって多いのかな、少ないのかな。エルカチャンネル、最近は見てないんですけど、 Amazon プライムビデオとか見てた時はあっという間にギガ数が伸びましたからね。自粛の時は毎日見てたので300とか言ってましたね。とそこら辺は控えめにしての月100ギガ。もう他のところもですね、同じようになってきてますので、もうこれはしょうがないかなと思って付き合っていきたいと思います。エルカチャンネル、使用量の確認がしたいですね。どんな時も Wi-Fi の時もですね、見てました。こちらですね、U3 の Wi-Fi に接続した状態で、Web ブラウザーでですね、192.168.43.1、これを入れてもらうとこの画面が出てきます。毎月の使った量が出ますので、確認ができるんじゃないかなと思います。エルカチャンネル、ああ、本当に Wi-Fi
が繋がったんで、これで YouTube が見れるぞー。なんて言ったって、俺のスマホは月3ギガしか容量がありません。なので見たくても見れませんでした。今度の会社はどうなるんでしょうね。それが大事 Wi-Fi。よくわかりませんけど、前回みたいな感じにならないならいいなと願って付き合っていきたいと思います。ということで、今回の動画はここまでです。俺にかかって来い！